麦わらです。わらです。わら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 。着火剤でいきます。あるんですよ。はい。そういったところをアナウンスです。はい。ちょっと面白おかしくやってるところもありますが、真面目にやってるところもあります。はい。わかりました。まだまだ厳しい状況続くかもしれませんけれども、ですよね。どうかお元気でお過ごしいただいた上で、これからもどうぞ同じラジオやってる仲間ですからね、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。夜の街応援プロジェクトよろしくお願いします。はい。失礼いたします。